もう誰が見ても終わりのようです。お疲れ様です。パーソナリティのマヤです。動画をご覧いただきありがとうございます。さて、本日のテーマは、専門家たちも見放した、1年以内に隣国は崩壊するをお送りします。金融システムの破綻が迫ってきている、経済崩壊が叫ばれている隣国ですが、その状況はますます深刻さを増しています。中央銀行が行った調査によると、金融機関役員と経済専門家72人のうち 58.3% が彼らの国において1年以内に金融システム危機が発生する可能性が高いと答えました。つまり多くの専門家が今後1年以内に隣国で金融危機が発生すると考えているのです。今回はそうした調査結果についての報道と日韓の人々の反応についてご紹介します。まずは報道内容です。今回、衝撃の調査結果が中央銀行から発表された。なんと、過半数の専門家が1年以内に金融危機が訪れると回答したのだ。しかも内訳を見ると、非常に高いが 12.5%、高いが 45.8% となっており、かなりの確率で危機に陥ると専門家は見ているのだ。2022年5月時点の調査では、非常に高い及び高いの合計値は、26.9% だった。それが半年で 31.4% も増えたことになる。1年から3年以内に経済危機が発生する可能性についても、高いという回答が5月時点の 32.9% から 40.3% にまで増えている。金融システム危機を招く最大のリスクとしては、27.8% が企業の資金調達環境悪化に伴う破綻リスクの増大を挙げた。また、16.7% が家計の高い負債水準と返済負担増大を挙げた。次いで、金融機関における融資の不良債権化 13.9%、国内市場金利の急激な上昇 12.5% などの順だった。関係者はこの結果について次のように答えた。5月の調査時点では、世界的なサプライチェーンの支障による物価上昇圧力や、ロシア・ウクライナ戦争のような対外的な要因を挙げる声が多かった。しかし、今回の調査では、国内的な要因の方がはるかに高いリスクとして挙げられた。最近、金融市場の状況が急激に悪化している。変化のスピードが高まったため、家計債務や企業融資の不良債権化などの内部リスクが現実化する恐れや、それに対する警戒感が高まったものとみられる。一方で、金融システムの安定性に対する信頼は大幅に低下している。我が国の金融システム安定性への信頼度は高いとの回答は 36.1% にとどまった。2022年5月調査時点の 53.2% に比べ 17.1% も低下している。今後、金融システムの危機が訪れそうな業種としては、銀行、証券会社などが挙げられた。また、金融システム危機をもたらすリスクの1位には、企業の資金調達環境の悪化による不良債権化リスクの増加 27.8% が挙げられた。2位には家計の高い債務レベルと返済の負担の増加 16.7% が上がった。3位以降は金融機関の融資の不良債権化 13.9%、 国内の市場金利の急激な上昇 12.5% などが続いた。専門家たちが挙げているリスク要因で見ると、家計の高い債務レベルと返済負担の増加 69.4%、 企業の資金調達環境の悪化による不良債権化リスクの増加 62.5%、 金融機関における融資の不良債権化 48.6%、 国内の市場金利の急激な上昇 43.1%、 不動産市場の低迷 36.1% の順だった。企業の資金調達の困難や金融機関の融資の不良債権化リスクは短期的なリスクになり、家計債務の問題と不動産市場の低迷の可能性は中期的なリスクに分類される。以上が報道内容です。こうした調査から彼らが非常に危機的状況であることがわかりますね。特に一般家庭及び企業が借金を返済することができなくなると見ているようです。隣国ではここ最近、米国の金利引上げを見て同じように金利を上げていきました。そして国民の多くは住宅ローンなどを変動金利で借りていました。その結果、返済額が急増してしまい、支払うことが困難になってしまったのです。
もともと世界一家計の債務額が多い国でしたから、こうした金利の上昇は経済崩壊へのとどめの一撃となりそうです。こうした状況には日韓から多くの声が寄せられましたのでご紹介します。隣国の反応。ユン大統領は今すぐ退任すべきだ。レゴランドの経営難に端を発する金融事故で我が国の債券市場を破壊された。カンウォンドの知事と一緒に逮捕されて牢屋に入るべきだ。我が国の経済が壊滅的なのに、それでも政府は莫大な金をかけて、ヨンさんに大統領室を移して危機として毎日パーティーばかり開いている。こうした行動は無知で傲慢で甘すぎるよ。近いうちに第二の金融危機が来るのは間違いない。レゴランドに関連する債券市場の崩壊により、我が国はめちゃくちゃになる。もうこの国はおしまいだ。さようなら。来年4月以降には企業各社が潰れ、10月頃には国民は血の涙を流すことになるだろう。ユン大統領の無能政策のせいで、たった6ヶ月でこのような事態まで追い詰められてしまった。そのことについてもっとメディアは報道すべきだ。IMF による支援が再び起これば、本当に生活が地獄になる。かつての地獄を経験していないユンを大統領に選んだ人たちは選択を間違った。特に20代の若者は苦しい立場になる。その前に奴を引きずり下ろさなければならない。国内企業や国民に背を向けて潰れてしまえというのが銀行のするべきことか？大変な時期には銀行は返済期間を延長するべきだし、金利を 2% 台まで引き下げれば不動産価格の下落や企業と家計の利子の負担を減らすことができる。住宅担保ローンや固定金利のローンを出し、信用の低い人たちが高金利の借金をしないよう予防するべきだ。日本の反応。そんな絶望的なことばかり言う専門家たちなんて、親日認定し無視をすればいい。そして自分たちの信じたいものだけを信じればいいよ。その結果国が潰れるかもしれないけど、それはもう自業自得だ。彼らの経済も結局小さなバブルだったということだね。本当の先進国になる前に再び発展途上国へと逆戻りか。まあ今までが運良かっただけ。日米に下駄履かせてもらっていい目を見てきたけど、もう下駄が高すぎてバランスを失ってしまったんだろうな。 IMF は来ないよ。誰も彼らを助けることはないからね。ある意味かつての IMF って彼らにとっては救世主だった。なのに今ではまるで疫病神のように言ってる。 IMF はもう知らない、助けないって言っているから、どうでもいいことかもしれないけどさ。 IMF の勧告を実行しないままここまで来ちゃったんだから来るわけがない。それに彼らの出している数字はごまかしだから、どんな経済の天才でも対策の立てようがない。実際日本やアメリカがどうにかしようと思ったとしても、どうにもならないレベルで破綻している。つまりもう助からないということだ。日本が各国を説得して IMF を通じて資金提供したのに、日本が真っ先に資金を引き上げたから破綻したと彼らの政府が公式に言ってるからね。あれで日本の財務省が完全に怒って彼らを見放した。だからもう日本が彼らを助けることは一生ないよ。ユン大統領だけのせいではなく、かなり大きな部分がムン元大統領のせいだと思う。ムン元大統領の経済政策はめちゃくちゃすぎて、その弊害やしわ寄せが今表面化してるだけ。というか、約10年ごとに経済危機を迎える国って、誰が大統領になっても無駄じゃないのかな。もう国民性とか経済構造とか根本的な問題としか思えない。まあ、そこに気がつくようなら、今また何回目かの経済危機になってはないか。ユン大統領一人の責任にする思考がもう終わってる。経済なんて積み重ねなのにね。当然前の大統領の責任も重い。ローンだらけで見栄っ張りな生活をしている国民も悪い。自分の能力を過信して、能力が低いのに大企業を狙って働かずに税金を納めない若者も悪い。何でも国のせいにして国からたくさん賠償金をもらおうとする国民も悪い。金利を米国に習うように一気に引き上げたのが大失敗だったよね。ウォン安を回避するための方策だったんだろうけど、結果としては無意味だった。金利引き上げによるデメリットがこれほど大きいと思わず、感情的にやってしまったのかな。国民も自分たちの債務の金利が上がることも知らずに、政府は早く金利を引き上げろとか言ってたしね。地獄がそこまで来ている。
専門家の半分は1年以内に金融危機が訪れると考えているようですが、逆に言えば半分近くの専門家はまだ大丈夫だと思っているようです。しかし国民の家計負債や企業の社債の状況を見る限り、このままでいくことはなさそうです。倒産ラッシュ、そして破産ラッシュが彼らの国を襲うことになるでしょう。国も多くの債務を背負っていますから、借金を肩代わりすることもできません。となると銀行にすべてしわ寄せが行くこととなりますが、そうなれば銀行の体力は持ちません。つまりもう彼らはすでに積んでいるのです。このまま企業が倒産し、失業者が増加していくと考えるのが自然です。そして失業者が増えれば、借金を返済できず破産する人々も増えていきます。破産する人が増えれば、その人たちに融資をしていた金融機関が不良債権に苦しむことになります。そして国家全体の経済が終わりを迎えます。もはや隣国はこの道をたどるしかないのかもしれませんね。あなたはこうした専門家たちも彼らが1年以内に崩壊すると見ていることについてどう思いますか？ぜひ意見や感想をコメント欄にお寄せください。最後までご視聴いただきありがとうございました。またあなたとお会いできることを楽しみにしていますね。